市場には今日もたくさんの花が並んでいますが、少し変わったものもあるようです。こちらにはたくさんの実のついた植物が並んでいます。少し不思議なものも見られますね。多くの花が並ぶ今朝の新潟市中央卸売市場で異彩を放っていたのは、実物と呼ばれる実のついた植物の数々です。お花屋さんは今見物をたくさん求めていますね。そのまま飾って、置くだけでも秋らしさを感じれるんじゃないかなと思います。実りの秋を思わせるその姿は、生け花のほかリースなど飾りの材料として需要が高まります。これは風船トウワタっていう、中に、実は綿毛が入ってまして、この実をそのままたくさん集めて、作品を作ったりとか。長持ちさせるには水分を吸収しやすくなるよう、枝先の皮を少し削ることがポイント。色とりどりの実はどこか食べられそうにも見えますが、食べない方がいいですね。あくまで観賞用ということで、はい、見るにとどめてもらいたいと思います。こうした中、今の時期にぴったりなのがかぼちゃ型の実がなるソラナムパンプキンです。ナス科に属する、これを一本さっと飾るだけでハロウィン要素がすごく感じられるものかなと思いますね。またハロウィンに向けては観賞用のかぼちゃも人気だということです。お花屋さんでも取り扱ってたり、ホームセンターさんにも、販売していますね。これから秋の楽しみが待ってるんだなっていうのを、こういった飾りたちから感じたら嬉しいですね。